皆さん、こんにちは。りなです。今日はラーメンを食べたいと思います。ここは一蘭です。一蘭にやってきました。めちゃめちゃ有名なレストランでしょ。日本で超有名な超有名なラーメンチェーン店でしょ。で、私は行ったことないです。人生初ですか。人生初の、一蘭です。で、豚骨ラーメンとかも大好きだから、なんで行ったことないか今だによくわかんないけど、それは早速今から入りたいと思います。食べましょう。今日は名古屋駅だね。イエス。すごいすごいよ。混んでる時はここから20分。はい、じゃあ入りましょう。順番回ってきましたね。まず食券でラーメンを選びます。めっちゃモダンだね、これ。この機械。じゃあどれにしますか。そんなに種類はね、ないよ。そう、1個しかないっぽい。天然豚骨か一蘭五選っていう。あ、セットとか。セット。いや、普通のやつでいいと思う。かわいい。何を言ってるかわかんない。あ、わかんない。替え玉はいいですかって聞いてる。あ、全然何語かわかんないぐらい。博多弁じゃない。半熟卵が欲しいかな。おすすめだし。あとは、デザートがあるよ、タカさん。本当だ。抹茶杏仁豆腐ある。絶対に欲しいよ。はい。お、あとコーラもある。じゃあ俺はこれ。俺もゆで卵と、俺キクラゲ。海苔。美味しそうだ。あ、これ？そう、そんないっぱいつけたら、あ、ネギ、あ、やめよう。いや、これでいいや。はい。お会計。お飲み物とかいらない？あ、いる。コーラ？オリジナルお茶？オレンジジュース？コーラ。あ、ビール。生ビール。ビル？昼からビル？ビル？めっちゃ出てるよ。え？めちゃめちゃ出てるよ。めっちゃ出てきた。全部店員さんいなくても全部自動でできるんだね。モダンな作りですね、システム。はい、行きますか。行きましょう。これ見て。これ席がすごくない？空き状況と入ってる状況が一目瞭然。ああ、ここで空いてるってことだね。そう、黄色と緑と赤とパカパカ。緑だったら空いてるよっていう情報が。空きだけ分かる。それ以外のパカパカ。すみません、これってどういう意味なんですか。緑が空いてる。はい。あ、そうなんですね。秘密の。この緑のポチマーク、うん、これが座ったばかりの人。だから秘密コードを解読してるんですか。緑から黄色から赤になるかなって。じゃあもうすぐ食べ終わりますよって人は赤なのかもしれないね。かな。ここだね。はい、でこれがタカの髪。じゃあこのバーがあるのでさよなら。あれだ、はい。おーい、一人ずつ食べれるのが一蘭の良さだから。そうだけど、なんか2人でちょっと食べたいな。はい、ありがとうございます。失礼いたします。はい、ありがとうございます。オーダー用紙ご記入が終わりましたら前のボタンでお呼びくださいませ。はい、それでは失礼いたします。これね、聞いた？これを書かなきゃいけない。分かった。まだ分かってない。ちなみに今コップ来たから。コップ自分でさ、お茶入れるというさ、毎やつで回転寿司スタイル。まず質問1。ちゃんと英語があるから私にはすごい分かりやすいよ。最初は味の濃さ。はい、ミディアムかな。あ、でおすすめがなんかこう点点点点点でサイクルされてる。こってりと。こってりもミディアムでいくやつ。お、ニンニク。ニンニク。ニンニクの少々。いや、少々じゃないよ。で、ネギ。ネギ。全部カスタマイズできる。まあ、おすすめでいく。チャーシュー。アーディ、あの赤いタレ。あの真ん中にポツンって出るか、一段独特のやつ。どれぐらいにしようかな。悩みます。3倍とかでいいんじゃない？ No。 ミディアムにしよう。一番麺の硬さ、大事な質問です。カチコチできました。俺のメニュー、ちょっと違うね。濃い味、基本激型、超型。そう、それは高かったね。レナとちょっと変えたから、楽しめます。オッケー、じゃあ、はい、呼びます。お待たせいたしました。失礼いたします。失礼いたします。お題用紙順番にお預かりいたします。はい、お預かりいたします。じゃあ、食券お預かりいたします。はい、ありがとうございます。お預かりいたします。
お先にワインを失礼いたします。失礼いたします。ではワインを失礼いたします。はい、ということで注文できました。というか注文したらさ、閉まったね。あ、そうだね、のれんが閉まった。お、来た。失礼いたしません。こちらお先にワインを失礼いたします。あ、ジュースね。こちらお先にワインを失礼いたします。はい、ありがとうございます。ちなみにここにさ、一段この札があるんだけどさ、うん、さっきレナ読んでたじゃん。そう、喋らずにいろいろ注文できるし、あとは後ろに英語が書いてある。私は一個ずつ英語で確認しました。ああ、外国人もいっぱい来るから英語も作ってんだね。ちょっと何がある、ちなみに種類。席離れます。注文プロセスがわからない。お、これ嬉しいね。レナとか特に初めてだからさ、まあ、俺が今日いるからわかるけど。そうだね、子供の食器が、子供用のボールが欲しいとかね。It's noisy. あ、俺たち。ちなみにレナ、目の前にさ、召し上がり方が書いてあるよ。ラーメンは一杯ずつ作り、最も食べ頃で最高の状況で状態、状態、まあ、似てるでお出ししております。お、読めましたね。今、ワイン失礼いたします。他の商品失礼いたします。うん、トッピング来た。失礼いたしました。お待たせいたしました。ラーメン。お待たせいたしました。めっちゃいい匂いするよ。じゃあまずはスープから味わってみる。見て、超美味しそう。うわ。おいしい。こってりした感じの、でも脂濃くない、ススッと入ってくる。めっちゃおいしい。あ、やっぱり豚骨ラーメンが一番好き。じゃあ麺を食べる。ここに入れて。うん、あ、本当にこうストレートな麺のちょっと硬いやつで豚骨がすっごい相性がいい。ちなみに私はすすれません。タカが文句言ってたからちょっと すすってみる。無理です。のすすれませんか。すすれません。うまいじゃん。失速しそうじゃん。ちなみにレイナさ、はい、豚骨ラーメンが一番好きじゃん。うん、一番好き。それなんでなんだろうね。まあ味だけどね。味が一番好きだけどね。あの醤油ラーメンとかチキンラーメンとか味噌ラーメンとかより、こんななんかその豚缶、うん、豚缶がおかしい。あのラーメンの中で一番アンヘルシーなんじゃない？いや確かにこってりしてるもんね。ね、いやそれが好き。あとはあの博多に行ったことあるでしょ、二人で。うん、一番あの私たちはまだラブラブだった時の旅行で博多に行って、うん、あ、九州ね。そう、九州に行って。屋台で食べたわ。屋台で食べた。そのラーメンが美味しすぎて、うん、私のラーメン全部食べて、博多の、うん、残しもスープも全部飲み終わって。屋台のラーメンめっちゃうまかったよ、ね、博多の。本場の豚骨かもね。そう、本場の博多ラーメンだった。チャーシューできてきました。混ぜた。ちなみに赤いさ、味噌みたいなやつ。ああ、多分なんか自然に溶けたと思うよ。うん、なんか全然脂濃くない、すっごい美味しい。お、これはなんか5、6枚でも食べれる。あ、レナさん、レナさん、何してんの？卵、何してんの？これ、ゆで卵よ。そう、これ、半熟卵だと思って、半分に割ったら、じゃなかった。ね、ゆで卵でした。暴力的な割り方で、はいはい、半熟卵だと思って、パコって割ったら、固まって。全然出てこなくて、あれと思って。まあ、大丈夫。それでも美味しいよ。じゃあ、このすごい美味しそうな、めっちゃ黄身が、だからレナがさ、半分に割ったおかげでさ、めっちゃうまそうに見えるね。これ？あ、黄身だけ取った。
辛い。秘密のタレ、辛い。辛いって書いてあったしね。Yes、書いてありました。信じてなかった。お水で休憩。あ、美味しいけどね。キクラゲも入ってる。色も違うよ、なんか。あ、そうよ。秘伝のタレも。こんな渡し方？一枚だけあげる。秘伝のタレも多分俺ちょっと多めにしたから。あ、違う。辛い。辛い。辛いと、うん、より、うん、なんか濃厚な感じ。レギュラー味。ちょっとだけ食べると多分普通がいいけど、どんどん食べ続けたら濃いのがすごい辛くなるかもしれないなと。ね、そうそうそう。まあ普通の方がいい気がする。美味しい。辛い。辛い辛い。美味しいけど辛い。あれどうしました？交換。辛すぎて食べれません。辛いのは苦手だね。うん、そう。やっぱりこれの方が美味しい。うん、でもそれもちょっとピリッとするよね。ピリッとする。レナ、あの秘伝のタレ入れてるから。Yes。でもサラサラっとバイトな感じ。どんどん進んでますね。進んでるけど辛さでちょっとあれどんどん辛くなってるな。溜まってんじゃないのこの下に。赤い秘伝のタレが。大丈夫？可能性がある。めっちゃ美味しいから本当に足が進むじゃなくて足が進んでない。足が進むみたいな。うん、そう。昔日本語使おうと思って。麺がもうない。辛い。だから後ろでゴホゴホゴホ。大丈夫？変なこと書いちゃった。あ、そう。麺完食しました。はい。普通に1人前でもお腹いっぱいになるね。なるけどデザートは食べたい。いや、未だに美味しいよこれ。全部飲めないと思うけど。じゃあデザートタイムです。ここに何デザートだったっけ。抹茶の杏仁豆腐。抹茶杏仁豆腐。失礼いたします。ありがとうございます。よろしければお済みのものをお下げいたします。はい、ありがとうございます。いいですか、スープいっちゃいますよ。大丈夫。ではお品物少々お待ちくださいませ。失礼いたします。何を？え？え？増えた。席が増えた後ろの。ドイツでは一人で食べに行っても、まあ、普通のレストランで一人で食べるのがあんまりないから、一人で食べることがないかもしれないよ、ドイツで。ドイツ人別にあれじゃない。一人でレストランのワンテーブル使っても気にしないんじゃない？気にする。そこは気にするんだ。そう。あんまり見ないね。ああ、一人で食べに来る人、レストランに。うん、そう。あ、じゃあそこは気にする気持ちはあるんだ。うん、日本人は多分超気にすると思うよ。だからこういう席がある。だからこういうのが作られてるでしょ。だからドイツも意外と一人用専用レストランとか作ったら。外食が高いから、一人暮らしの人とかは外食しないんじゃない？だからその需要がないかもしれない。あ、日本みたいに1000円ちょっとで食べれるような、まあ、吉野家とかないもんね。外国人はなんかショックなのかな。日本人がこうやって一人でさ黙々とワンルームみたいな感じで食べてるのが。だからこれは本当に珍しいよね。カルチャーショックなのかな。こんな何も見えず。はい、ということで来ました。抹茶プリン。と専用の抹茶？ごほごほごほ。専用の抹茶ソース。これも一蘭みたいになってんじゃないの？この真ん中の赤いやつがさ。あ、一蘭のあの秘伝のタレをイメージした？イメージしてるかもね。おいしい。とりあえずワン。あとで杏仁豆腐感が来る。前は抹茶感がある。抹茶杏仁豆腐なんだこれ。じゃあ抹茶杏仁豆腐。抹茶プリンだと思った。杏仁豆腐。こってりしたラーメンを食べてからこれが抜群に美味しい。だからなんで売ってるかはよく分かりました。タカも食べてみる？はい、あげる。で、味は教えて。うまっ。
でしょ。確かにこの杏仁豆腐うまいわ。めっちゃ美味しいよ。抹茶の苦さもちょっと出て、うん、そうそう、さっぱりしてる。そう、めっちゃさっぱりしてる。バクバク食べるよ、うん、大丈夫、俺取らないから安心して。あ、よかった、あげないよ。何？優しいから。何ですかその顔は。あんまりあげたくない。不満そうな顔は何ですか。あんまりあげたくないけど優しいからあげる。返してくれてる？返してくれてない、赤田。返してくれてる？あげる。デザートだけを食べに来てもいいかな。怒られる、さすがに。ごちそうさまでした。美味しかった。お腹いっぱいだね。美味しかったよ。意外とお腹いっぱいなった。見て見て見て、お土産でいろいろ買えるよ。本当だ、一覧このままで。あ、何も入ってないよ。それはね、悪い人は持ってくよ、ここから。はあ、食べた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 。ちなみに名古屋駅、あれ雨降ってる。まあまあ微妙に降ってるか降ってないか。あっちがね名古屋駅10分かからないぐらい。名古屋から5分ぐらいじゃない、うん、それぐらい。ここの店舗、名古屋駅店一蘭さん。あの、のれん見た？なんで？名古屋っぽい、あの金シャチがついてるよ。本当だ、名古屋の金シャチ。ちゃんとコラボしてんだね。そう、ちゃんとあの文化を取り入れてる。すごいね。はい、ということで人生初の名前を忘れた一蘭でした。一蘭一蘭めっちゃ美味しい。あの、まあ、豚骨ラーメンが好きな人は絶対に一蘭も大好きになる、まあ、僕らの視聴者は多分1回ぐらい一蘭行ったことあるからね。じゃ あ, あの一蘭に行ったことない人はコメントしてください。でぜひすぐにあの近くにお店があれば行ってみて。あと一蘭行ったことある人はさ、はい、あのスペシャルなさあ裏技とか選び方そう、あのあ何の選び方が一番うまいかみたいな、こってり度合いとかさ。そうだね、コメントで教えてください。意外とこれがいいとか。そうそうそう、ニンニク2倍とか。こだわりをねコメントで書いてもらえると僕ら次行くときに参考にできるので、はい、はい、ということでこの動画はここで終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタンを押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。